昔老狸はこう言った。狸の喧嘩に天狗が出る、これはダメじゃ。天狗の喧嘩に狸が出る、これもダメじゃ。私はその言葉が気に入らなかった。ずいぶん狸臭くなられましたな、父上。よく帰ったな、息子よ。兄貴に二代目が帰国されたと言うんだ。奴は我が息子ではなく、天狗でもなく、二代目でもない。ちょっとは狸界に貢献しろ。井戸の底のカエルにも守秘義務というものがあってね。愚帝が迷惑をかけてしまったようで申し訳ない。どうしてそんなひねくれたアホになってしまったの。狸たちを鍋から守るためだ。この弥三郎にお任せくださいませんか。今年も楽しくなればいいけど。面白くなるわね、弥三郎。なせばなると人は。兄ちゃん生きてた。俺の自信に根拠というものはないんだよ。そこにいるのは誰。下鴨総一郎が三男、弥三郎でございます。なるかバカされるなんて情けない。信者賠償、これエンターテインメントよ。下手に巻き込まれると尻の毛に火がつきますぜ。あら、私は面白がっているのよ。面白きことは良きことなり。昔老狸はこう言った。狸の喧嘩に天狗が出る、これはダメじゃ。天狗の喧嘩に狸が出る、これも